でいいですか？これはもう味付いてるからこのままで最後スープが。向こうのお互いにますね。いらっしゃい。おきに。これは何作るの？サーモンを
はいじゃあ大丈夫です。700円です。ごめんなさいね。どうぞ。ほんまやな。白やん。なんで白？うち白着てこうかと思ったけどやめたわ。これいいね。ありがとう。これでね。これ。ありがとうございます。ちょっと冷たいのでね。はい。はい、どうぞ。ここしゃがねこれ。不安しかないわ。いくら丼なんいくらしかない大トロ丼しかないやろそらそうやろ大トロ丼いくら飲んでインドマグロのこのこれが空骨でめっちゃ身ついてるこれも2000円これ2000円で売ってるのかなめっちゃ取れるのよでこれがおやばいやつめっちゃ取れるのこれこれ片面で2000円でやってんねんめっちゃ取れるそうそしてみんなにこれエプロンつけさせてすごいこんな感じ